オッケー。どうした？入った。すごい。こんばんは、つれづれ草のチャンネルです。今日はですね、雨が降っておりまして、着いた時には雨がまだ止んでなかったので1時間ぐらいちょっと待機してました。今ちょっとマシになってきたので釣りの準備始めてます。さて今日はエビ巻き釣りをやっていきます。白鷺エビは3000円分買ってきました。今日はそれを使ってスズキを狙っていきたいと思います。で、今日使う電気浮きなんですけど、昼夜兼用のハピソンの電気浮きを追加で買ってきました。これを使っていきます。時間もだいぶ押したので釣れるかわかんないんですけど、頑張っていきたいと思います。めっちゃ手前になっちゃった。雪乗ってバサバサ。うん。3回見た私。自分の方1回も見てないのに。大体エビ巻いてる時に当たるから。うん。沈んでいくのはわかる。わかる。で、なんか水が濁ってるからさ、ちょっと茶色っぽくなんだよね。さ、てか雨降ってきたな、また。え？お、なんかついてる。すごいすごいすごい。はい。取れてる？ついてるついてる。すごいすごいすごい。動いてる。見えるかな。ちょっとライトつけていい？いいよ。入った。すごい。うれ、でかい。
オッケー。どうした？うん。どうしたらいいん？走られたら膝で耐えて。うん。で、巻いて。で、待って、ストップ。もうちょっと強めだ。いいよ、巻いてきて。オッケー。どうした？どうしたらいいん？走られたら膝で耐えて。で、巻いて。いいよ、巻いてきて。で、あ、今そうだよね。当たったな。いるな。当たりで早かった。うん、そうやな。いいよ、合わせ。あ、なんだ。逃げたかな。いいよ、合わせ。乗れんかった？乗らんかった。いいよ、合わせ。乗ってない。あ、乗れた。無理。どうしたらいいんだろう。来てよかった。こんなに当たりやすい。ど真ん中で。これは当たる。ど真ん中で当たる。もう見抜かれてるんかもしれんな。出てきたな。出てきたな。入ってるね。あれ？もう入ってたよ。入った。座ってみようか。あ、沈んでる。あ、無理だ。沈んだ。あ、無理や。あ、出た。来てる？ついてる？あなたのやついい？オッケー。いいよ。ファイトできる？もうちょっと前に。違った。巻いて。これ取れてないからね。それじゃない。いける。取れてない。じゃあ、絵が、切れたら。
んでる。これ違う気がする。やってみる。いや、いいっす。ああ、やっぱ。